ここでも、出しますけれども、年間販売益を2万6000枚にしました。で、年間限界利益って、これまで限界利益率とかで出してたから、ちょっと戸惑われたかもしれないんですけど、1杯700円の販売単価で、変動費1杯あたり200円だから、その差額が500円で、かける年間だから2万6000倍してあげると、こちらが出ます1300万で、固定費はアルバイトさんを1人削りましたので、400万だった人件費が200万になります。プラス家賃が360万なので560万。そして年間限界利益というのはそもそももう変動費を引いてあるから、あとは固定費を引いてあげれば、残りが出ます740万円。いいですか。それで、はい、こちらになります。で、もともと800万で利益稼ぎたかったんですけど、まあ740万だったらいいところだろうということで、T さんは満足してるんですけれども、ちょっと皆さん心配しているのは、目標利益って言ってるけど、とにかく1日に30倍以上売らないと利益が出ないんだよって言ってます。これなんででしょう。1日あたりの固定費をまずは賄わないといけません。だから560万円を365で割ってください。これいくらですか？1万5000円。42円。これが固定費、これだけかかります。じゃあこれを賄うためには何で割ればいいですか？これ販売単価で割ってもしょうがないですよね、700円で。変動費入ってきちゃいますから、変動費を引いた限界利益で割ってください。そうすると30点何倍ぐらい出てます？いいですかね。で、次、味にこだわりすぎて材料費が100円増えてしまうとっていうのは、今度、変動費が膨らんじゃうので、限界利益が圧縮された場合です。で、100円増えちゃうと、限界利益が400円になったら、何倍売らなきゃいけないですかっていう計算をしてみてください。OK ですか？いかがですか？大丈夫ですか？はい。どうですか？やってみて。こういうシミュレーションってよく、会社でやられてるという方は、これは計算自体は慣れなんですけれども、そのシミュレーションすると結構見えてくるものありますよね。最初その5万2000倍って言ってたんですけど、5万2000倍は到底無理、どっちから計算するかによります。例えば積数があって回転率があって値段があってとかといって、考えて作っていく方法もあれば、利益をまずは確定してこの利益を出すためにっていうやり方もあります。会社組織の場合っていうのは、最終的に調達してきた、引っ張ってきたお金に対してどれだけ利益が出せるかというのが、最終的なその企業の、優秀さの判定指標なので、まずは利益から出すんですけれども、でこれで言ってると、こういうふうに考えていくときに、例えばその
屋さんだったら近隣のラーメン屋さん意識していくらとかやってるじゃないですか。で配数っていうのも近隣のラーメン屋さんと奪い合いでしょ。で多分それにねセットで出すのは餃子だったり、まあ、アイボールだったりビールだったりすると思うんですけれども、まあ、それも近隣とあんまり変わらないって言ったときに、じゃあどういうふうにご苦労一緒になっちゃいますよね。多分こうなんていうんですかね、路面店だったら路面でみんなチラシを巻いたりとかポスティングしたりとかいろいろやって、まあ周りのラーメン屋さんもそうやってくるかもしれません。でそうしたらもうご商売結構大変じゃないですか。で価格競争なんかって言ったら皆さんいいですよね。700円が600円になったら変動費が200円ですから400円でしょ。だからもともと固定費がかかってたのがもうその値下げした時点でもっと大変になってきちゃうわけです。いいですよね。でそう考えたときにだから皆さんがどのようなご商売をされるかっていうところで皆さんが儲けの仕組み売れる仕組みをこうデザインするかによってもう始める時点からもうご苦労が想定されたりとか始める時点から収益が出ないとか寿命がどうだとかもしかしたら潰れてしまうということさえすらも織り込み済みになってしまう可能性があるんですよね。でちなみにいろんなビジネスがあると思います。例えば俺のフレンチみたいに餃子とフレンチっていうのをつけたような商売もあります。で例えばキュービーハウスって最近こっちにもありますかね。駅構内にある、ヘアカット1000円ありますよね。であれって普通の美容院とか理髪店と競合しないんですよ。普通の理髪店って大体新聞1ヶ月の新聞代ぐらいの値段を取ってやってるんですけれども、キュービーハウス1000円でしょ。で並ぶ必要もないし、で床屋さんなのに水使わないんですよね。使ったことありますか？なんかすごい巨大な掃除機みたいなのでボーって座れて、最初屈辱的なんですけどボーって座れてねなんですけど、だんだんそれでも今女性もね時々使うようになられて、多分女性もそうですけれども、キュービーハウス行ったからって月に一度もしくは2ヶ月に一度の美容院とかっていうのをやめるってことはまずありえない。例えば大事なプレゼンの時とかでいろんな会食とかそういう時にちょっとだけ使うことはあっても、それでもうずっとねキュービーハウスっていうことはないと思います。そうですよね。そう考えた時にだからああいうふうにビジネスをやりますっていうのも一つまた違う理髪店なんて多分すごい競合してるんでしょうね。美容師さんの世界ってでそういうところで活路を見出すというやり方もあります。ちなみに商売って何がモデルになったのかご存知ですか？商売のライバルとかモデルっていうのは理髪店じゃないんですよ。なんだと思いますこういうことなんですね。こういうことっていうか、こういうことを考えるのが皆様の最も大切な仕事なんです。だってもうそこで、ね、ビジネス固定しちゃったらあとは走るだけでしょ。もう僕のもう大変なんです。もううまみも僕のもみんなもう最初から決まってるようなもん。そこをどういうふうに売れる仕組みっていうのを自分たちのルールに持ってきて、儲けの仕組みをご苦労が少なく、そして見入りは多くするかっていうのを考える。なんだろう。最近ね見かけなくなったんですけど、靴磨きです。もともと。だからサクッとやってくれるでしょ。最近ね東京駅近辺多分、ね、結構重労働だからと思うんですけれどもないです。ただもともとはそういうのを、ご商売の元に持ってきてます。で他にも例えばね、皆さん今回は普通に自分でラーメン作るんですけど、今実際にやりますけど、日本中のカップラーメン取り寄せてでちょっとトッピングをしてあげてとかってあるでしょ。
でそういうご商売だとどういうふうになるかとか想像してみるとかね、十分ですね。あとは缶詰だけでね、居酒屋やってるようなところもあるし、で多分ああいうふうになったら原価がめちゃくちゃ落ちると思うんですよ。そうでしょ。もうガバって返してみて、ダイソーみたいなビジネスに持ってったらものすごい原価が安くて、でいろんなバリエーションのフードを提供できてというような、でそういうところでうまみっていうものをこうね、厚くして、でリスクっていうのを少なくしてってことでしょ。だって缶詰なんかね、持ちもいいし、売れなきゃ仕入れなきゃいけないでしょ。とかで、私の、よく知るお店に池袋の近くに要町というところがあって、でそこでものすごいにぎわってるワッフル屋さんがあるんですよ。でね、3坪ぐらいで、さらにそこがワッフル屋っていうのは誰も気づかないっていう面白い店があるんですよ。でお店入って狭い玄関から入っていくとワッフル屋さんがあるのに本当にちまちまやってて、であと何やってるかっていうと、海外からヨーロッパとかの食材をごじゃんと仕入れて、もう所狭しと売ってるんですよ。例えばタピオカとかっていうのがあったり、オリーブオイルとかいろいろあるじゃないですか。なんとなくこうパスタに関連するようなおしゃれなビーンズとか、ああいうのをもうとにかく大量に仕入れて売ってるわけです。で1日必ず目玉があるわけですので、多分ものすごい仕入れコスト安いと思うんですけれども、でそれでその目玉に群がるわけです。ベッドタウンみたいなもんで、そんなにその繁華街がないんですよ。でもその軒先に所狭しと並んでるのを嗅ぎつけてみんな来る。それで集客して、ワッフルで、別にあれワッフル屋じゃないんだよっていまだにね、店長がこだわるからそう言ってますけど、私は違うんじゃないかと。だからそう考えたときに、皆さんのご商売も例えば6時間とかいろいろな組み合わせがありますけれども、その組み合わせの可能性というのをどういうふうに捉えるかって非常に大事だと思いません？そうしただけで非常にやっぱり苦しい商売になるのか、そうじゃないのかっていうのがどんどん変わっていく。でこんな人も私の、それほど知らないんですけれども、知人にインターネットだけで男物の T シャツを6000万売ってる人います。6000万。T シャツにこだわる男性っているんですってね。非常にこだわる糸とか生地とか、ね、縫い目とかこだわる人がいて、もうそういう人だと買ってくれるので、とてもね、ネットのホームページ見ても女性は買わないだろうというような感じのなんていうんですかね、デザインなんですけれども、それで何をやってるかというと、一切在庫を持たない商売です。工場で製法工場みたいなところで、そのデザインさえあれば、仕様さえ決まっていれば作ってくれるところにお願いしてるんです。受注があったたびにお願いして、だから割高にはなりますけれども、在庫を抱えてないからキャッシュのロスというのは一切ないんですよね。でそういう組み合わせも多分皆様のご商売にどうか取り入れられないかっていうことがありますよね。在庫が大量に抱えるということは、それだけのお金が倉庫に眠ってるということでしょう。でそのお金を動かずにずっと滞留しているから、次の仕入れもできない、次の開発もできない。だったら在庫を持たないようなどうやったら商売ができるかっていうのを考えるのも皆さんの役割なんです。他の例えばですよ、いろんなお立場の方いらっしゃいますけれども、ね、よく社長様がね、従業員にもっと頑張ってって言いますけれども、その従業員さんっていうのは皆様が引いたレール、デザイン、皆さんのデザインされたご商売の上に、その上で一生懸命頑張るしかできないんです。ご商売っていうのは皆様がこういう感じで描いた時点でもう走り出しちゃってるんですよね。で何より大事なのはどういうふうに描くかです。ある会社、私の知ってる会社なんで、何にもしなくても儲かってるって経理の人がこっそり教えてくれる会社があります。そういうことを外で言わない方がいいですけど、利用させておきましょう。こういう会社です。
法人からメーカーさんからシステムキッチンを仕入れます。でそれを一般消費者に売ります。これだけ。何で儲かるか分かりますか？どうしてかっていうと、法人の取引って製品を納品してもらってからお金を払うので結構あるんです。そういうメーカーで建築とか建設っていう分類に入れられると長いんですよ、業界の観光として。納品してから6ヶ月ぐらいでしょ、払うの。でこの間、お金払わないお金が社内に溜まってるんです。で、一方、仕入れて売るでしょ、展示とかして。で、売るのは大体リボ払いとか1回とか2回なんです。そうすると、こっちはすぐお金が入ってくるんです。で、お金溜まってるお金というのをちょっと運用に出すだけで、これが1000とか2000じゃないですよ、何十億の世界ですからね。何十億の運用ですから。そりゃね、黙っててくださいよとか言ってね、言いたくもなりますわ。だからこういうビジネスの話っていうのは、いかにそういうシステムを作るかというか、で、こんな話もあります。例えば皆さんが実際に商品開発されるとしますよね。で、その後、販売されるとするでしょ。例えば初めて皆さんのお客様に商品を手に取ってもらうためにかかるコスト。で、これをインターネットで調査した人がいます。どれくらい皆さんが何かの媒体を使って接触をするとするじゃないですか。お客さんにね、潜在的な。何回ぐらい接触すると、そのお客さん、興味のあるお客さんが買ってくれるようになりますか？甘いこれは9回っていう。でもこれさらにもっとすごい真実があって、例えば9回お手紙を送るとするでしょ。9回ダメなんです。だって3回に2回は読まずに捨てるから。だから勝負27回に接触ってことです。3回に1回何かの間違いで手に取ってくれるわけでしょ。だって DM を送るのってこれ1点ね、100円とかね、かかるのにかかるんです。で、みんな読まずに捨てるでしょ。まあ、読まずに食べちゃえばいいですけど。はい、それで、9回です。で、一方でですよ、1回購入してくれたお客さんっていうのが、2回目購入してくれるためにかかるコストって、どれくらい新規と違うと思いますか？これは3倍から5倍違うっていうふうに言われます。だから1000円かかるとそれじゃないですか。もう一回やるから、この間ありがとうございましたって言って1000円かかるとしたら、新規のお客さんで3000円とか5000円かかる。しかもですよ。例えば上位のお得意客が10人いるとするでしょ。で、上位の2人、ヘビーユーザーっていう、すごい上得意客2人。これアメリカの時だと2人なんです。でも日本のお客さんだと3人、上位の3人が皆さんの会社の売り上げの8割作ってくれてますから。ということは、そのお客さん逃したらとんでもないロスになるということです。さっきの薄塩で置き換えてみると、ラインナップが10あったら、そのうちの3つの製品が8割の売り上げ作っているというそういうのもあるので、そういう原理原則を外して商売やったら非常にきつくなるというのは、お分かりいただけますね。じゃあすみません、最後、6時50分までなんですけど、一旦休憩取ります。いいですかね。15分まで大丈夫ですか？あ、20分まで取りますか？じゃあ20分まで休憩にします。はい、お疲れ様です。